お遊戯はみんなの方が楽しいもの。誰が来るかしらね。僕の力が必要になったらいつでもご用命を。自殺志望の美人探しでもするか。お遊戯はみんなの方が楽しいもの。特別なイベントが開催中みたいだよ。
りんたろう、特別なスカウトだって。特別なイベントが開催中みたいだよ。催しの最中のようですね。